い、皆さんこんにちは、ワンダリングルビシです。では今回は信長の野望大志の続きをプレイしていきたいと思います。で、前回はですね、まあ、どこまでプレイしたかというと、まず尾張の統一戦ということで、弟信行のこもるこちら末盛城ですね、ここの攻略を行って信行と、あと勝家、柴田勝家ですねを傘下に組み入れたというところと、あとですね、対今川戦という意味では最後ですね、こちら鳴海城を攻略したというところまでお届けをしました。で、今後の展開を鑑みてというところなんですけど、まずはですね、靴掛城、ここを攻略して対今川の最前線要塞を築き、余裕があれば現在、美濃の斎藤藤さんとは強固な同盟、婚姻同盟中なので、その同盟を背景にですね、伊勢長島城、本願寺勢を伊勢から排除するというところまでね、プレイの方を進めていければいいかなと思います。で、できればですね、刈谷城も取ってしまって、ここにあるね、三河の馬巻まで取れれば馬入ってくるんじゃないかなという目論見もあるんですけど、いずれにしてもね、そのあたりまでプレイができればいいかなと思います。ではまず商業で、入れておきましょうね。進出をどこに進出するかな、ここは大垣に進出しておきましょう。で、あとは親善を、近場でいうところの長野工藤家の方に同盟可能なところまで入れておきましょうか。で、誰を出すかなんですが、相性と外政ですかね、そこを見つつというとこなんだけど、13の秀吉にするか13の秀長にするかってところですよね。ここは秀長にしておきましょう。で、あとはですね、今川と戦闘する上で重要になってくるのが援軍なんで、動作に援軍の要請をしましょう。で、稲葉山から援軍をもらい受けたいので、兵糧2200を斎藤家に譲渡する代わりに、稲葉山の兵を自由に使わせてもらうというところですね。6ヶ月の間兵を自由に稲葉山から出すことができますということになります。では稲葉山から早速出陣してもらいましょう。で、どこまで出すかというと、そうだな、道山には兵2500、いや、もっと出してほしいな、いや、2500がマックスか、2500を出して、これを名古屋城に派遣してもらいましょう。で、信長はというと行軍で鳴海城に入っておきましょう。で、ここで石川数正5900が鳴海城に向かってきてますんで、これを迎え撃つというところになりますね。お、うつけの天下の志でまた特性解放かな、そうですね、特性効果解放されました。少数精鋭ですね、ホロシュー組織の志特性効果、少数精鋭が解放。ちょっと後でこれも見ましょうか、とか今見ちゃう。佐竹が北条に滅ぼされる速さ半端ないね。少数精鋭、敵より少ない兵数で決戦すると部隊の攻撃力が上がるという特性ですね。さて、数正との決戦になりますか。で、今回も秀吉は本陣切り込みの提案ですね、前回本陣切り込みうまくできなかったんで、今回こそじゃあちょっとね、それをうまくしていきましょうか。で、秀吉がね、唯一騎馬隊なんですよ。なんで本当はね、勝家に牙を持たせて勝家を切り込み隊に入れるっていうのが良かったんですけど、それがちょっとね、かなわないんで、陣形はこのままにしましょう。では合戦に及びます。兵の数はほぼ互角ですね。で、基本守り抜けば勝ちとはなってるんですけど、早期に決着をつけたいので、ガリガリ攻めていきましょう。まずはこちらは陣を、いや、各隊を前に進めていきます。始めるぞ。
まあね、横一陣に横一列に広がるような形で敵を懐深くまでこう招き入れられるようなね体勢も維持しつつという形で各兵を各部隊を進めていきましょう。まずは敵を見つけては撃破していきましょう。ただ本陣切り込みをうまく決めていきたいんで、そう考えると秀吉をねいかに数正の陣に切り込ませるかっていうところですね。受刑にがね結構手ごわいんですよね。なんで思い切って秀吉は牙の移動力を生かしてガンと敵陣を突破しましょう。秀吉が突破できればっていうところですけどね。でここで物見から数正がいそうな場所を発見できてるんで、このまま長秀は敵陣をすり抜けて前へ進みましょう。で勝家もすり抜けで先に行きます。でもちろん秀吉も行っちゃいましょう。で前に行くだけの部隊では信長が危ないので、きっちり控える部隊は控える、この辺りはねメリハリをつけながら行きましょう。で狙撃ができるな、狙撃しちゃおう。よしこれでいいかな。足止めを受けてるのが秀吉か。秀吉の本陣切り込み隊が足止めを受けるのはあまり嬉しくないけどしょうがないな。よし敵本陣を発見ですね。んでこれで本陣突撃が決まったな。切り込み隊が決まりましたね。でいくつかの部隊が本陣に切り込みましたね。ただ元康、家康がいるな。家康が秀吉の背後にいるんで、ちょっとこれはうまくかわす必要があるな。長秀はそのまま組みつきましょう。数正に組みつく。突撃しちゃうか。で信長はちょっと下がりましょうね、鉄砲隊なんで。で長安と含めて残りは敵の本陣にまさに突撃を仕掛けていきましょう。まあ数正さえ仕留めれば終わりですからね。勝利をつかむ、行け。我が策、これに。我が策。あとはもう各隊が。我が策、ご覧くだされ。この策、敵の裏をかきましょう。ご命令、始めます。覚悟しろ。数正。数正ですね。本陣めがけて突撃をさせましょう。まあ、味方のね消耗を少なくして回想させたいんで。よし数正の隊は回想したね。ここは一気に仕留めるために信長の位置を変えましょう。信長もここで数正を狙い撃つ。鬼柴田だなここで。もうここまで来たらね多少の被害は覚悟の上でひたすら数正の本陣を狙いましょう。
で残りは兵の消耗を避けるために引いていきます。我が策ご覧ください。この一撃全てをかける。よし、もうあと一歩で勝政を完全に敗走させられる。戦力ゲージみたいなのがね、完全に青一色に染まったんで、これで敵を壊滅させましたね。天も人も俺に背くことは許さぬ。よし、これで鳴海城の守備はできたんで、で家成等々がこちらに投用できるんで投用しちゃいましょう。投用できるやつはで、残りは一旦は3人ですね、解放しておきます。で信長は4800か、兵数がちょっと減ってはいるんで、信長は一旦ここで騎乗させましょう。戻るぞ。でおそらくまたね、あの今川勢が攻めてくると思うんで、そのタイミングで再び兵を起こしましょう。で大友家によって宇都宮が滅びるということで、この辺りは九州の話かな、九州四国ですかね。で集結中だね、長篠城に、集結してるね。で大友やっぱり九州で結構ガンガンやってるね。そうなるとだ、こちらも行軍せざるを得ないね。で今集結してる今川勢がどこに行くかなんだけど、靴掛城に入るんだ。ってことはこちらも靴掛城で決戦の構えを見せた方がいいな。まずは兵を集めましょう。で場所は総勢いくつ6900の兵糧があって、総兵力がそれなりに集まるよね。ちゃんとね、秀吉のところに参るし、よし、こんだけ集まればどうにかなるだろう。名古屋城に集結しましょう。これで道山の方から出てきてる3000と合わせれば8000ぐらいの軍勢になるはずですね。でここでマムシの毒斧を殺すっていうことで、道山のところのエピソードが入ってきます。ちょっと見ておきましょう。油売りから身を起こし、身の一国を手に入れた下国城の大元者である。彼の嫡男義達は側室三好野の子であり、三好野はもともと道山が追放した身の守護土岐頼成の側室であった。道山は頼成の子だと噂される義達を嫌い、自らの性質の子に家督を譲ろうと考えるようになっていたということで、その時に義達が道山を討つっていうね、事件が発生するというイベントエピソードになります。で義達は道山を討たんということで兵を集めているというところなんですが、道山の方も兵を集めるという流れで、まあ、実は道山の方に兵があまり集まらなかったと言われてる。あ、そうですね、集まらないんですよね。で信長は道山に援軍を送るんですが、まあ、間に合わずに道山が討たれたという流れになるんだと思います。ちょっとここもね見ていきましょう。道山の予想通り三奪者とみなされた彼のもとには思うように兵が集まらず、戦いに敗れた道山は義達に討たれた。うん、信長は道山の救援に兵を出すも間に合わず、その遺言書を受け取ると兵を終わりに返した。すまぬなということで、これは濃姫ですかね。そうですね、貴重。
で信長様狐がこう身ごもったと聞いておりますということでね、正室は濃姫なんですけど、信長はこの今出てきた狐をどうもめでたという話のようなんですが、まあ、ここではね、濃姫が美濃に帰るっていうのをね許さないっていう、なんかちょっと嬉しいエピソードがイベントとして盛り込まれていますね。まあ、事実かどうかはちょっとわからないですけど、結構この濃姫って途中からあんまりその新朝後期とかにも登場しなくなっていて、動向がね実際のところよくわからないと言われてもいるんで、このあたりがねその事実の部分も知りたいですよね。まあ、今となってはというところにはなると思うんですが、報告します。先月の収支です。まあ、ここは兵糧が減ってますね。道さんに、まあ、斉藤家に2000出してるしね。で道さんがいなくなって兵がどうなったかだよな。多分いなくなってんじゃないの、頼んでいた5000の兵は、ああ3000の兵は。となるとそれが当てにならないわけだ。これはちょっとあれだな、誤算だな。でそうなると道さんの後ろ盾をもとに伊勢に侵攻するっていうのもちょっと見直さなきゃいけなくなって、外交関係を見ると斉藤家とは切れてますね。むしろマイナス70になってるな。ちょっとこの辺りは予定外だな。で これを見ると元康9100の兵が靴掛けに入ってくるな。これ倒せるのかって話だな。まあ、とりあえず商業で進出はしておきましょうか。新しく進出はできないんで投資かな。そうなると投資しておきましょう。対馬の方に投資も効かない、効くね。犬山に投資をかけておいて、あとできることといえば何もないな。どんだけだよ軍勢。 9100？ この9100がどこに向かうかだよな。そしたら信長の軍勢は鳴海城まで行軍しておきましょう。で佐久間隊も鳴海城に進軍します。これでどういう動きしてくるかですよね。志果たせぬか。このまま元康の軍勢、まあ、後の家康の軍勢と向き合ったままってのもちょっと怖いな。で通商を結べるようになりました、長野工藤家とね。で通商を結んでおきましょう。報告します。先月の収支です。そしたらまずは商業で特殊証券のツアー無理か。ここに行きたいけどここには行けない。独占されてんだな。独占されてるところには行けないよね。しょうがないよな。独占をね解除させるっていうのも確かあったと思うんですけど、まあ、まだそんな段階ではないんでここは耐えましょう。
ひたすら同盟ができる状態までまずは高める、親善度合いを。靴掛け状完全に退治してるね。そしたら一旦佐久間森重隊は帰らせましょう。で倍の元康の軍勢に勝利できるかって話だよな。まあ士気は低いけど、確かにかつ攻撃力でいうと高いのはどうだ、松平元康隊ぐらいですよね。で一方の信長軍の方はというと、まあ、攻撃力高い武将揃ってますよね。信長をはじめ勝家とかね、士気も高いけど、これどうする、人当たりかけるかどうか。ちょっともうちょっと様子見しますか。完全にねこれ向き合ってるけど、で金がなくなって進展ができなくなったか。報告します、先月の収支です。で表情ね、貴様らの考え申してみよ。さてどうするかな。信清商業12、秀政は闘技が12、柳田ろくなこと言ってこねえな。で八谷、吉成、信則、まあ吉成は入れる、いやここは一回再考させよう。で申してみよ、いや柳田がちょっとマシになったぐらいかな。柳田を入れて吉成入れて八谷かな、微妙だな、みんな微妙、しょうがないね。柳田がまだまともなこと言ってくれたで、エリゼニレを通常承認の収入上昇やってないじゃんって皆さんからねちょっと、ご指摘いただいて、すいません僕もね全然気づかなかったんですけど、エリゼニ入れておきましょう。でエリゼニって何って話なんですけど、あの劣悪な通貨を排除しましょうっていうね、ものですね。当時はやっぱり今ほど金銭の通貨のね質が良くなかったんで、劣悪な通貨とかも結構出回っていたんで、まあ、そういうのはね使えないようにしましょうっていうね話ですね。で座商人優遇は必要ないよね、特殊証券持ってないんで。でそうなると大名発言入れたでしょ、新参抜擢いるか、施策強化、施策強化入れよう。邪質外交とかは闘技使っちゃったからないか。流民保護は逆に農業が足りないね。もうできるのはろくなのが残ってないな。そうですね、まあこんなもんかな。そしたらこれで先に進んじゃいましょう。一向に何も言ってこないけど、兵糧の数も減ってくるんでしょうがない。一旦兵を騎乗させましょう。このままだと兵糧も尽きるんで。今川勢が末盛城に来る、くっそー、しょうがないね。ここは兵を解散したばっかりですけど、末盛城は守りたいので末盛城に兵を入れましょう。ちょっと待ってね、
いや、フルフルで入れていかないときついな、これは。信長2400でしょ。2400ってか、これ出せるだけ出さないとやられるな。成政隊も入れて、信盛隊が全然か。これは兵がこれだけしか出せないのね。これでどうだ ?4005。いやー、数増隊はもう兵がカスだな。丹羽長秀の兵をちょっと減らしてでも、数増の兵を増やせない?増やせないね。そうなると、やっぱこれで出すしかないか。これで軍勢の確認をして、兵数約8000。うん。8000いれば、なんとかなるな。出陣しよう。これで末盛城で、家康軍と決戦に及びましょうというところですね。いや、一転して今川軍が尾張に侵攻してくるか。養老も足りないしね。こうなるとでもあれですよね、最初に道山に援軍のために2200の養老を頼んだのが渡したのが完全に無駄になりましたね、まあ、今となってはですけど。んーではちょっとね、合戦を始めると時間が長くなってしまうんで、今川軍との決戦の様子は次回お届けするとして、今回はここまでにしたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況とあとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。